エニーマインドグループは AI テクノロジーを活用してデジタルマーケティング、インフルエンサーマーケティング、あと人材採用という領域でビジネスをやっています。そういった領域で、情報の分析であるとか情報のモニタリングに関してテクノロジーを活用して効率化していくことによって、より例えばインフルエンサーマーケティングであればより良い適切なインフルエンサーの選定をしていく、で人材採用であればよりこう適した候補者の評価をしていくというところでビジネスをしておりまし て、お客様をサポートしているという状況になります。香港はビジネスを始めて初めの初年度にこう進出したんですけども、3つ理由がありまして、1点目っていうのが中華圏っていう非常にこう大きなマーケットをに展開をしていく上で、台湾、香港、あと中国っていう領域に対してビジネスとしてもこうアクセスがしやすい環境で、かつそのビジネスをセットアップするための環境というのも香港には備わっているのかなというふうに思っています。で2点目が人材の観点で、香港は非常にこうインターナショナル、国際性が豊か でスキルの高いプロフェッショナルな人材というのが多くいるかなというふうに思っていますので、我々の会社も、香港にいるメンバーというのは、グローバル全体でビジネスをリードしていくメンバーというのが多くてですね、そういったメンバーというのがこう参加してくれる環境というのは非常にこう得難い素晴らしい環境なのかなというふうに思っています。で3点目が、金融環境で、我々も将来的には IPO というのが一つの選択肢の一つになりますけれども、そういったものを考えた場合に、香港の金融環境というのは非常にこう成熟をしていて、で投資家様のこうクオリティを考えても非常にこう高いというところを考えて、香港というのは非常にこうビジネスの拠点を置くためには置くという観点では素晴らしいのかなというふうに思っています。一つがそのビジネスの観点でいくと、香港、中華圏全部そうだと思うんですけども、非常にこうソーシャルマーケティングというところ、インフルエンサーマーケティングというところが活発になっていまして、で、ソーシャルネットワーク自体もこうアクティブにこう活用されていることが多いですので、特にその消費者向けのビジネスをやっている場合というのは、どういうふうにこうソーシャルマーケティングというのを活用していくのかというところを非常にこう重要な要素の一つとして考えていく必要があるのかなというふうに思っています。ビジネス自体をこう作っていくという観点でいくと、非常にこう質の高い人材というのが多くいる国ですので、そういった人たちがこう本当にこう 100% パフォーマンスが出せるように、ビジネスのやり方であるとか組織自体をこうローカライズして、香港に合わせた形で現地の人たちのをこうマネジメントに採用するであるとか、そういった方向性を意識をしてビジネスしていくっていうのは重要なのかなというふうに思っています。香港は、アジアにおいて、非常にこう住みやすい環境っていうのは間違いないのかなと思ってまして、利便性も非常に高いですし、こう教育環境っていうのも素晴らしい、家族を連れていくっていう過程でも非常にこう魅力的なのかなというふうに思っています。加えてやっぱりその香港の人たちではいろんな環境からこう人を招き入れることに慣れていますので、こう異文化に対して、もしくは日本の文化に対しての理解度であるとか、こう良いこう印象を持っていただけているのかなという